次の曲は、先ほど1曲目に聴いていただいた私たちの4月3日にリリースするファーストシングル「白い雪とマーガレット」のタイプ A に収録されているカップリング曲です。こちらの曲はですね、1曲目に聴いていただいたその表題曲の「白い雪とマーガレット」とは全く雰囲気も世界観もガラッと変わったとてもかっこいい曲になってますので、皆さん今日はレンズ越しだと思うんですけども、レンズ越しからかっこいい姿、そして私たちの表情、そして世界観を感じられる歌詞など注目して聴いてください。それでは聴いてください。ブリザード。
無駄に